田原コミュニティセンター前にお集まりの皆さん、本当に お忙しい中をこのようにお集まりいただきましてありがとうございます。急遽昨日の午後2時に宇野さんから電話がありまして、今日だったら佐原に入れるということでお越しいただきました。本当にありがとうございます。これで就任解散になってからなんと3回目です。私の選挙区入っていただいたの、まあ、それだけ野田さんが私に何とか国会へ戻ってほしいとそう思っていただいて本当に嬉しく思います。改めて感謝申し上げます。さて今回の選挙戦、全国的にはマスコミ報道等でアベノミクスの是非と、まあ、そう言われております。まあ、それもいろいろあろうかと思いますが、しかし私はこの香取市を中心とする千葉県10区5市4町ありますが、この5市4町の代表として誰が一番仕事をしてきたか、そしてこれから仕事ができるか、その判断でこの選挙ぜひ皆さん選んでいただきたいんです。